ゃみって時速 320km なのだ。そうなのよ。くしゃみのしぶきは時速 320km もの猛烈なスピードで飛び出すの。なぜかというと筋肉が急激に収縮して空気を押し出すからよ。筋肉がそんなに力強いのだ。さらに鼻や口の通り道が狭いから空気が一気に加速されるのよ。つまりホースの先を細くすると水が勢いよく出るのと同じ原理ね。ということはしぶきが遠くまで飛んでしまうのだ。だからマスクが大事なのだ。